どうもニューニューです、じゃないです、アザラシです。スーパーマグネチックニューニューの実況を始める時間が始まりましたね。始める時間が始まりました。この監獄へようこそ。抜けられない監獄、スーパーマグネチックニューニュー。もしも俺が生放送ができるのならスーパーマグネチックニューニューやりたいね。それぐらいに綺麗だなと思って近づいてたら殺されたぞ。あ、こっちも死ぬ。なるほどね。全門の虎、肛門の狼ですね。飛ぶしかねえよ。違うね。後悔？なるほどね。こっちかい？左に跳ねなくてもいけそうな気がするけど。ネズミがちょっと怖くてさ、ネズミより先に飛ぼうと思ったんだ。うん、まあ、これがニューニューなりのね、挨拶なんでしょう。この最初のところすらなかなかね、難しいよっていうのは、ニューニューなりの挨拶なんでしょうね。ニューニュー世界なりのね。これ当たったら死ぬかなと思ったんだけど、死ぬわけじゃねえか。ちょっとタイミングがわからんな。これか？おー、なるほど、なるほど。なるほど、なるほど。難しいですね。なるほど、難しいですね。いやー、まあ。これがニューニューなりのね、立ち合いの手ですね。面倒こてっていう風に感じですね。まあ、いきなり3本取られてるからね、こっちはね。いきなり3本取られて、まあ、これが始まりだから、ね。ニューニューとの、まあ、立ち合い、こんな感じ。面倒こて !3 本 !3 本そういう感じで始まってますね。もう限界だよ。誰か俺の代わりにニューニューやってくんねえかな。なかなかニューニューをプレイしてみたって動画見当たらない。なぜだろう。俺と同じこの苦しみを味わってる人を見てみたいんだが、誰か一緒にニューニューやろうぜ。まあ、もしくはニューニュー実況してる人に会いたい。ニューニューを一緒にしてる人に会いたい。一緒にニューニューをしませんか。そういうグループを作りたい。おかわした。ここで話すわ。そしたらあれ、すげえ苦しみ方してたな、今、水の中で。溺死。あ、もうこれ、パスできる気しんぞ。おお、危ねえ。ほほ。一番跳ねる方向？いやむずいって。あれは伝説の爆撃。あれは伝説の爆撃。ニューニューの実況をやるに先立って歌を歌おうと思って歌詞用意してたんだ。ブルーハーツの月の爆撃をもう心が折れそうになったら言おうと思ってたのに、歌おうと思ってたんだけど、今手元を開いたら月の爆撃じゃなくてなぜかサンダーロードになってた。違うなってなんか思ったんだろうな。歌いにくいなって思ったんだろうな。あれは伝説の爆撃機。その次がもう出てこんなんだよな。サンダーロード歌います。カラオケにしよう。これは俺で歌ってみたかった。歌ってみた動画にしちゃおう。これもう5分経過しようとしてるのに、開始すニューニュー世界でどれくらいって言うんだろうな。十何メートルしか進んでないぞ。このクリスタルがまずちょっと
難易度高いよ、実は。クリスタルジャンプが。ちょっと実は難易度が高い。そしてここよ。最初ならいいんだよ、これ。タイミングがね。これを逃すともう。だから、パパッと行くと、これがむずいよ。これが、いつならいいの？これを。いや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 。いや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 。最近のあの、スマホゲームとか課金、スマホ課金ゲームとかにこう、あの、やってるガチャゲーとかでこうね、血まなこになってる。血まなこっていうかな。血を、血まなことは言わんな。目の色変えてやってる。目の色変えてやってる人たちにこれを、ニューニューを味合わせてやりたいね。ずっと気になってたけどさ、これこっちでもいけんの？あ、いけないね。いけるんかもしれんけど。試さん方がいいね。まあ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 。まだまだ、ニューニュー始まったばっかり。まだまだ始まったばっかりです。いや、もうここまで見てくださった皆さん、またこの序盤なんですね、これ。うん、実は、6分経過してる。6分経過して何も進んでないじゃないかなというふうな、そのね、時間返せっていうふうなね、クレームをかけてくれる。クレームを、クレーム来てもおかしくないけどね。ちょっと6分かかったじゃないかと。この6分返せっていうふうに、時間泥棒っていうふうに言われるかもしれない。お金を返せっていうふうには言わないけど、時間を返せっていうふうに言われるかもしれない。それはもう本当に申し訳なく、時間ばっかりはもうどうしようもないな。返せって言われたらもう、返せるもんなら返したいとしか言いようがないな。返せるもんなら返したい。でも、時間を返すことはできないんです。どうやら、人間。ニューニューってさ、すごい物理なの。物理好きの人はめっちゃ楽しいのかな。磁力とかさ、この遠心力、慣性の法則みたいなのがさ、この緻密に絡み合ってさ、物理が好きな人は、摩擦とかね、物理が好きな人はすごくこう、こう、ゾクゾクするのかな、もしかして。物理が好きな人は。手、引っ掛けよ、なんかもう、手を。うわハハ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 。人は成長する生き物なんですね。今もう完全に間違えて入っちゃったよ、左の1の1に。4、3の1って言えないかな。
そしたらこのあっさり具合よ。いやーなんか全然ずっとニューニューやっててもさ成長してねえのかなと思ってた。違った、俺は成長してた。一つ一つのステージをクリアすることによって着実に腕を上げてきたんだ。そしてこのステージに今立ち向かっている。俺はもう過去最高のニューニュー使いとなったこの俺はこのステージに挑んで、そしてこの苦戦をしている。どんどんステージは難しくなっているということだな。このタイミングか。これがさ、これが難所すぎるでしょう。あ、今良かったよ。歩き出しさえしなければ乗れてたよ。木は5木ある。この5木大事に行こう。これで行けたらよかったんだけどな。一つ置いたことによってタイミングがずれちゃって、あのネズミさんかわせないんだよ。これが本当にわからん。この辺りか。あ、いけた。いけた、いけた。またよくわからん生き物がおるな。触らぬ神にたたりなしってね。ほほーほほー、あんまり長居できない。分かっちゃいるんだけどさ、落ち始めたらもうジャンプできなかったよ今。落ち始めたらジャンプしようかなって思うよな、こういうの。こういうやつってさ、あの沈み始めたらいけるかなって思うじゃん。そんなことはない。もっと安全にいけっていうことだ。ここでいったらもうアウトだな。次のこのタイミングでいくしかないね。おお、危ねえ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 。でもこの冷静さ、やっぱ3の1を濃紺でクリアできた男はちょっと違う。余裕が違う。うん、まあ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 、ちょっとちらっとここまでの時間見た。12分、まだ焦る時間じゃない、まだ焦る時間じゃない。1回2回、ここでネズミに追われながらもダッシュ。ここまではパターン覚えたよ。ここだよな、わかんないんだよちょっと。やっぱね、まだつかめてないな。いつなんだ、測った方がいいタイミングを自分の中で。この死はいらない。よっよっ、あ、今だったな。これもダメ、これもダメ、ここもダメ。ここだろうね、行くなら。あー危ねー。ここだろうね。で、こう、ここまで来ればちょっと安全なんだけど、もうグラグラってきたらもうダメ。あ、冷静になって、一旦冷静になって、あの荒ぶる魂を一旦収めて、俺の中でゆっくりゆっくり行こう。焦るな、しかして熱いものは心の中に。焦るなよ、焦るな。ネズミのタイミングはしっかり焦る。焦るなよ、今のままダメだよ。ここだな、ここだな。ういうい焦るなよ。ここは難しいところじゃないんだ。焦るなければ大丈夫。焦るな。よし。これもちょっと危ないけど、焦らなければ大丈夫だからな。自分に言い聞かせていくよ。よし。中間地点があるな。この中間地点は綺麗に降りたいな。いや危ね、ボタン間違えてよかった。
これも沈むかな。沈みそうだな。もうゼロ機か。あ、沈まないわ。赤かな。ほーほー、またギミック考えたね。話してすぐ青、すぐすぎた。もうやだ、もうやだ、ニューニューしたくない、もうやだ、もうやだ、ニューニューしたくない。クソが、もう。何も言うまい。俺の中の心の弱さが今出た。心の弱さがな。ダメ。これもダメ。これもちょっとダメ。ここだな。俺すげえ成長してるはずなんだよ、ニューニューで。すげえ成長してるはずなんだよ。うわもう今のはあれだ、自殺だ、スイサイドだ、自殺。もうあの残機数じゃどこまで行ってももう無理だなって自分の中で諦めた。めちゃめちゃ上手くなってるよ、多分最初に比べたら。俺ニューニューめちゃめちゃ上手くなってる。このめちゃめちゃ上手くなってる状態でこれだけのステージを用意してくる。成長のスピードが追いついてないってことだな。ニューニューが上手くなるならスピードとステージの難しさ、俺の成長が劣ってるということだ。ニューニューよりは劣っているというか。今のでいけたんかな。これもダメでしょ。これもダメ。これも全然ダメ。ここかな。これもダメだな。ここか。危なっ。ああ、よかった。中間まで行きたい、なんとか。中間まではそこまで難しくなかったと思うんだ。ただ飛んでいけばいいだけだからな。焦るなよ。焦らなければ大丈夫。中間まではいける。中間まではいける。俺を信じろ。ここまでプレイしてきた俺を信じろ。中間まではいける。案ずるな。中間まではいける。大事なのは、飛ばしてくんないのさ、飛ばして。飛ばして、さすがにここまでだな。この残機を使い切ったらもう時間的にはいっぱいいっぱいだ。焦ってクリアできるゲームではないな。焦ってクリアできるゲームではないな。もう上手くなったよ俺。人知れずすごく上手くなったと思うよ。この努力、誰もあすごいねって言ってくれない努力だけどさ。おーすごいすごいって言ってくれない努力だけどさ。もう死んでいいか、ここまでやったら。今の死のと思ったわけじゃないんだよ。死のうと思ったわけじゃないんです。死んでいいかっていうのはなんかもう、
もう。次回。